ない方はね、昨日から場所取りで並んでる方いらっしゃるそうです。諏訪の方ではね、有料の観覧席チケットあるんだけれども、それでもその中でも順番でいい場所に座りたいからということでね、昨日からもう並んでらっしゃる方おいでのようでございます。いただきますので、また細かいお話おいおいと近くなるまで行わせていただくような。センター道2階の駐車場の赤い上りの下にございます。来年の恐れ入りますが、7分程度です。マジか。
こんなん全部取らなきゃいけない。ゆり取っといてくれる？いや、いいですよ、ゆりも色。
くよ。うわ
はい。